有用と迫らぬ揚子江の流れに点々と浮かぶ我が陸の荒しが求めてやまぬ光栄時期小政権後方補給の輸送船団である。大坪これ松の奇襲部隊は直ちに風を切って急降下、一発必中の命中弾を浴びせかける。一隻また一隻、白煙を上げて敵船はたちまち沈没。かくては荒しの猛ばっかに長江の敵輸送船団は8月中旬をもってほとんどその影を没し去った。